皆さん、こんにちは。私は2013年からネパールのカトマンズで渋谷日本語学校を運営しております。今、特定技能1号 SSW のために介護、ビールクリーニング、建設、土木、宿泊などの試験を合格した皆さんが日本に働くチャンスが待っています。これから毎日一つずつ YouTube で、紹介動画を、公開していきます。企業の皆さん、ぜひ動画をご覧いただき、一緒に働きたいと感じた方々がいましたら、ぜひ直接声をおかけください。皆さんの素敵な出会いが明るい未来につながることを心から願っております。どうぞよろしくお願いいたします。